はい、どうも、料理のおじさん、リュウジでーす。ゲッツ。はい、ということですね。今回は、北海道復興支援、特別企画ということでですね、北海道の、食材を使った料理の方法を紹介していきます。はい、今回はですね、北海道といえば、ウニかなと。ウニ。はい、実際ですね、僕は昔ウニ大嫌いだったんですけども、すごく美味しいウニを食べてから、食べれるようになったんですけども、今回はですね、その、北海道、食輸入のウニが、ここにあるんですけども、こちらをですね、ちょっと贅沢にもですね、パスタにしようかなと思いまして、今日はですね、絶品の、ウニクリームパスタを、皆様にお伝えしたいと思います。はい、それでは材料説明の方いきます。まずですね、主役の生ウニです。この水に入ったタイプですね。これね、高いんですよね。はい。あとですね、今回パスタになるんですけども、今回はフラノ産のパスタ、タリアテッレ。はい。タリアテッレっていうのは、ちょっと、なんですか、きしめんっぽいやつですね。スパゲッティになります。こちらを使っていきます。なければ、普通のパスタでも構いませんが、太めのが美味しいですね。はい。あとですね、ちょっと見慣れないものもあるんですが、こちら、アンチョビですね。私はいつもアンチョビを使うというか、このペーストを使っております。この方が保存も効いて、空気にも触れにくいので、味が劣化しにくいです。はい。こちらも結構、時間の経ってるものなんですけども、ほとんど劣化がないので、こちらをちょっと使っていきたいと思います。ペーストの方ですね、今日はね。なければアンチョビフィレでも大丈夫です。はい。あと、ニンニクですね。はい。一かけになります。あと、アーリーレッド。はい。こちらも北海道から入手してきたものなんですけども、こちらも使っていきます。普通の玉ねぎだったら4分の1ないし6分の1ぐらい、普通の玉ねぎだったら6分の1ぐらいになります。はい。あとこちらが、ホールトマトですね。今回少ししか使わないんですけども、こちらを使っていきます。あと、生クリームですね。乳脂肪分43%のものを使っていきます。はい。35%のも作れるんですけども、この濃厚な方が美味しいかな。で、作ってきます。はい、ということでですね、材料の方切っていきたいと思います。まずニンニクですね。はい。これちょっと大きめなんですけども、使っちゃいたいと思います。はい。こちらは、潰して、芯を取ります。芯を取りましたらスライスですね。これでもう粗みじんになっちゃいます。ね、はい。アリレットですね。これは切りまして、アリレットって何ぞやっていう方がいらっしゃると思うんですけども、これはね、本当に玉ねぎの仲間なんですけども、アリレットの特徴としてですね、生で食べてもそんなに辛くないっていう特徴がありますね。はい。なので結構サラダ向きのお野菜だったりします。一応その水につけた方がもちろん辛みは抜けるんですけども、で生で食べてもね、そこまで普通の玉ねぎよりは、辛みがない品種になってますので、もう本当に玉ねぎの代わりに使っていただくのはもちろんなんですけども、より生食向きになってますね。最近はそのあたりのスーパーでも結構見かけるようになってきたので、徐々にこう市民権を獲得してきた野菜なのかなっていうふうには思いますね。はい。でこちらはですね、いっぱいいらないかな、半分ぐらいでいいかな。ちょっと今日レシピがないのでね、はい、目新しいものなので、やりながら開発しながらやっていきます。これスライスしていきますね。あ、そうですね、ハリウッドこれ半分で大丈夫ですね。はい、こんな感じで、これを使っていきます。お野菜はこんな感じですね。はい。でですね、今別の鍋で、パスの方は茹でてます。今回タリアテッレなので、11分から12分ぐらいかかりますので、最初に、塩分濃度 1% で、茹でております。なぜ塩分濃度 1% かっていうと、それぐらいが一番ですね、味付けのリカバリーが効くんですね。これね、結構ね 3% で茹でるっていう人もいるんですけども、 3% だとちょっとしょっぱすぎて、僕は後々こう味付けできないのであんまり好きじゃない。これ人によって全然違います。私は 1% でやってますね。はい。でですね、ニンニクを入れます。ここにオリーブオイルですね、大さじ1、はい、たっぷりめです。入れます。シュワシュワっとなるまで、炒めておきます。シュワシュワの途中ですが、見てください、ウニこんなんですよ。うまそうっすね。で、玉ねぎも
あのアリレットですね。アリレットも炒めていきます。で今回ですね、ウニは 40g になります。でちょっと炒まったらですね、アンチョビペーストを入れていきますね。でアンチョビペーストは大体、まあ、小さじ1ぐらいですかね。はい、小さじ1ぐらい、にょんと。これフィレでいくと2フィレぐらいですかね。2枚、青旗の缶詰とかもあるんですけど、それでやると 2枚ぐらいですね。はい、これがあの味の要になりますので、入れてください。アンチョビがなければ、コンソメとかでも代用可能になってます。アンチョビは炒めることによってアンチョビの臭みが消えますので、必ず野菜を炒めてる時に入れてください。はい、ここで火を弱めます。弱火で結構です。はい、ここでですね、生クリームを、投入していきます。大さじ1、2、3、4ですね。はい、でごめんなさい、工程間違えました。すいません、僕のあれでした、間違いでした。はい、ですね、トマトホール缶をですね、大さじ2から3ぐらいですね、入れてください。これがあのちょっとですね、クリームだけだとちょっと濃厚すぎますので、トマトの旨味を入れていきます。はい、これですね、本来はアンチョビを炒めた後にこれを入れて、少し煮詰めて酸味を飛ばすような感じになるんですけども、これさ、今回ちょっとあの私が行き急いで、生クリームを入れてしまったので、別で炒めてます。はい、これすいません、もうこういう本格的というか、あの割と気取った料理はね、久々なのでね、間違えてしまいました。やっぱね、やってないとダメだね、こういうのね。でね、結構ね、ふつふつしてちょっとペースト状になってきたなみたいな感じになったら、先ほどね、炒めた全てを、入れていきます。これ本来であればここで、生クリームだけ入れるような感じになりますね。ね、ふつふつしてね、これだけでトマトクリームソースになってるんですね。でここで、少し味見をしてください。ですね、火はね、弱火で結構ですよ。弱火にしてください。あまり煮詰めちゃうとね、濃厚すぎてしまいますので。とろみ的にはもうほんとこれぐらいですね。はい。もうとろっとこう、ソース状になるぐらいですね。はい。これで結構です。で僕はここで、お塩ですね。味付けしておきます。ソースの方に味付けしておきます。少しね、動物性の旨味も加えたいのでですね、コンソメですね。コンソメ少しだけ入れます。すみません、これいつも僕があのレシピ開発してるような感じで、撮ってるので、手順がですね結構バラバラになってます。はい、いつもこんな感じでやってます。味を見ながらですね、自分の一番美味しい味に近づけるように作っていくんですね。で味見しながら、何が足りないな、何が足りないなっていうような感じで、いろんなものを、足していくと最終的に出たのが、計算式、つまりレシピですねになりますので、コンソメ少しだけ入れたんですけども、かなり味の素に参りました。でですね、ここに、生ウニですね、入れていきます。水気を切ったものですね。今回は、海水に浸かったウニだったんですけども、何ですかね、なんかこう並んでるウニで全然大丈夫です。なんか木箱みたいなのに、ね、なるね。でここでフライパンを揺すりながらですね、混ぜていきます。この時点今、火は止めております。なんかめちゃめちゃ本格的な料理動画みたいになってるけど、大丈夫これ、大丈夫、あのたまにはこういうのもやらせてください。はい僕ね、結構こういうの好きなので。あーうまいこれあんまりね、ソースがね、ぬるすぎるのもよろしくないので、少し火を入れながら、あとウニはね、最終的に少し取っておいてくださいね。最後に飾るとすごく美味しいので、だからウニの粒を少し残してこのソースの中に投入してください。いやー料理楽しいな、本当。これね、あの実はあの1日ずっと収録してまして、4品目なんですけども、ビールがね2本ぐらい開いちゃいましたね、これね。今ね3本目開けるとこです。はい、でもこのソースはすごい、もうこの時点であのパンと拭く、パンに拭って、ね、食べていただいても、いいですし、もしあれだったらあのバターライスにかけていただいても、とっても濃厚なあのウニライスになるのでね、これもすごく
美味しいんですよ。あービールもうまい。はい、そうしましたらタリアテッレ、ゆで上がったものを入れていきます。タリアテッレ今回は 90g のものを使用しました。結構ねタリアテッレは多くなりますね。でこのまま和えていきます。十分な濃度がついていれば火は入れなくて結構なんですけども、この時点でちょっとシャバシャバだなと思ったら 火入れをしてください、火を入れることによって、生クリームが少し詰められ、ソースに濃度がついていきます。はい、ここで、最終的な味見をしていきます。タリアテでは、ね、結構麺だけでパワーがあるものなので、味付けは少し濃いめの方が。はい、少し塩を加えていきます。私は、ね、酒飲みなのでね少し、塩を強めに入れます。ちょっとね火を入れますね。フライパンに入れる前はですね、多少固めに茹でて、置いたものを入れてください。ここから味を私の場合はここから味を調整していきますので。塩少々って何グラムなんですかっていうふうに言われるんですが、これで人によるんですね。はい、結構ね人によって塩味っていうのはね付け方が違うので、薄味がいい方とかですね濃い味がいい方っていう方にも対応できるように、私は、塩分はだいたい少々とか、記載がないのが多いですね。あまりにシンプルなものは小さじ3分の1とかっていう風に指定する時もあります。今回ですね少し濃厚にしたかったので、バターを少し、5g ぐらいですね入れていきます。あ、これはですね入れても入れなくても好みでいいです。私は結構濃厚なものをパスタに求めたい人なので、少しバターの力を借ります。そもそもバターが大好きっていうのもあるんですけどね、はい、これで塩で味を整えましたので、あと、私の場合は、少し仕上げに胡椒を振ります。少しで結構です。はい、はい、これで器に持っていきます。これね、皆さんパスタってね、なんで高く盛るか分かりますか？これね、見栄えだけじゃないんですね。高く盛ると冷めにくくなるんです。ソースは余すとこなく使ってくださいね。高級なウニのソースなので。パセリを振ってくださいね。彩りが良くなります。あとですね、残しておいた生ウニを添えます。はい、ということでですね、生ウニのトマトクリームタリアテッレ、完成でございます。はい、ということでですね、完成しましたので、食べていきたいと思います。あー、これね久々に本格的に作りました。なかなかウニを使うことはないんですけども、昔はね結構やってたんですよ、趣味で。上のウニもね、いっちゃいたいと思います。いただきます。生クリームも濃厚なものを使ったんですけども、それ以上ね、やっぱりこうソースにしたウニの濃厚さがすごく際立ちますね。この濃厚なこうソースがタリアテッレ、これは結構幅広めなんですけども、これに、負けてないぐらい濃厚さを醸し出してます。いや、うまい。ウニちょっと残ってるよね。このウニ自体もねうまいんです。さっきね味見したんですけど、ちょっといただきます。僕ねずっとウニ嫌いだったんですけども、それは安いウニばっか食べてたからなんでですね。いや、もうこの海水に使ってるウニ、塩ウニっていうのかな、これほんと美味しいですね。北海道から送ってもらったやつなんですけども、
めちゃめちゃうまい。あの醤油つけなくてもいいです。あの海水の味がすごく出てるので。ああ幸せ。幸せここにあったんだ。あとこのウニクリームなんですけども、結構ね邪道だと言われるかもしれないんですが、チーズ加えていただいてもいいです。あのもうそもそもあの動物性のバターを加えてるのであまり躊躇することはないです。あのこれ以上濃厚なものがお好きであったりとか、少し塩味が欲しいなっていう時はチーズをかけていただいても大丈夫です。あとあの最初に竹の爪を入れて少しさっぱりめに、作るのもいいかもしれない。今回はスタンダードに、クリームとトマトとブラックペッパーだけにしましたけども、まあ、これとっても濃厚でうまい。ぜひ皆さんも作ってみてください。